違う、それは万引き防止でしょ。だから万引き防止だって。本当だ。違う、本当だって。てか万引き高いんだよこれは。いや、それ絶対万引き防止だって。うん、そうだよそうだよ。違うって。これについてるの。違うよ。他のはついてないよ。これ特別高いんじゃないの？ほら、そんな高くないよ。鈴付き。嘘だ。これついてないよ。これついてる。嘘だよ。誰が鈴鳴らすの？嘘だよ。ね、ほら、じゃあ絶対これ万引き防止だって。ほら、あ、ほら、万引き防止だって。これ新作だもんだって。あ、ほら、やっぱりほら切られてる。ついてないのかな。ついてるのか。違う、絶対ほら万引き防止だって。